この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしております。本日は9月の19日、旅もおそらく残り10日で終わらせたいと思っております。ここは JR 東日本八高線の拝島です。ずいぶんね、このように服装が変わってしまった。これからまあ本日はずいぶんと暑いんで、全然ミスマッチな格好なんですが、それでもですね、ちょっとこれからもうさすがに冬の差し迫る北海道、なんだってこの旅の始まる時にすでに寒かったんですから、これでね、またこの前みたいなシャツ1枚とかそういう格好で行きますと大変なことになりますので、とりあえずこのようにね、以前と同じようなスーツでの格好となりました。一応ネクタイもね、また前に6月の23日だったかな、新八代で買った別のくまモンのネクタイに交換をしております。まあそんなことはどうでもいいんですけれども、あのね、私の前に言いましたよね、なんかまあ、別に前に喋ってることだから一緒だと思うんですけど、あの東急の近くに、東急の近くというか東急線で行くところに住んでるわけですが、それで東急と西武っていうのは直通運転をしてですね、だからこうなんか馴染みがあるので西武の車両とかたまに来ますから、きっと拝島はね、西武が来てるから、これで行けば直通してなんか適当なところ帰れるんだろうなと。結構西武線の路線図複雑なんですね、よく知らなくてね、こうあちこち乗り換えで、やっとたどり着きまして、ただいまもうすでに12時20分と午後になっておりますが、まあとりあえず本日はですね、房総を一周いたしまして、まあ千葉県の東のあたりまで行ければと考えております。これから向かいますのは群馬県です。どうぞよろしくお願いいたします。と書く駒川ですが、駒川からは八高線は非電化路線となります。昔は八王子から高崎までの直通列車もあったようですけれども、近頃ではこのように八高線が電化、また川越線も電化、この一部分のみ電化ということになりましたので、このように八高線、川越線の直通運転、そして残念ながら八高線の非電化路線については直通運用をなくし、このままこの駒川高崎間のみで運転をされているようです。このような運転形態になりましたので、たまに八高線は八王子と駒川だと間違える人もいるようですが、八高線はあくまで八王子から高崎までの路線でございます。首都圏ではね、珍しいキハ110型がここでは使われており、東京都内を走る唯一の非電化、またローカル線扱い地方交通線でございます。発車ベルは鳴りませんから、そろそろ乗り込んでおかないと危ない。
本日もご視聴ありがとうございます。当チャンネルのようにスポンサーになってくださっている方がいらっしゃいます。まずお一方というか両方とも同じ方がやってらっしゃるんですが、お店が2つございます。まず1つはインドアラブ民族衣装専門店のジジさんで、このような衣装を、ね、お借りしているわけでございます。この衣装はね、まあ、こう私みたいな個人に貸すというよりも、どちらかといえばイベントでの貸し出しですとか、それからまあテレビの撮影などね、そういったまあ大規模な貸し出しなどが多いんだそうですけれども、これはね日本で唯一こういうことをやっているところで、東京の神楽坂にあるそうです。またもう一つ同じくね、東京の神楽坂にあるんですが、こちらは今度日本ボディアート協会さんというものです。これはね、今度、まあ、顔ですとか手ですとか、もちろん全身足の裏までこのね、タトゥーを入れるというものでございます。タトゥーというとね、こう掘ってなんかこう、ね、傷をつける、なんか悪い人がやるみたいなイメージもあるかもしれないけど、そういうのではなく、インドとかその辺りの地方でですね、もうこう伝統的にやられているそのような染色による方法なんだそうです。まあ、つまりこう肌に、ね、いろいろとこう色素を塗って、それをこう染色して、それでね1週間から2週間、まあ、大体2週間程度だそうですが、こうしばらく持たせる、そんな方法のタトゥーでございます。日本ではあまり知られておりませんけれども、ヘナタトゥーですとかね、ジャグアタトゥー、そんなものがね、現在ではこう少しずつブームになっているそうです。でもし皆さんもね、ご興味があるようでしたら、直接この動画の下のね、説明欄のところにリンクが貼ってありますから、それをご覧いただいてもよろしいし、あと、よろしければ知り合いにこういうの興味がありそうだなという人がいたら、ぜひ、これもね、こう口コミなどでお伝えいただけると幸いでございます。それでは、本日もご視聴ありがとうございます。これはね、ここで落ちてた浮き輪でございます。ありがとうございました。